はようございます。たかしです。本日は6月21日金曜日、ただいま10時45分。それではポンド円、ドル円の相場分析をやっていきましょう。最初にお知らせです。7月からノートメンバーシップなどの値上げをします。こちらの値上げは新規入会の方が対象です。サブスクにご興味があれば、7月までに無料期間をお試しください。URL は概要欄にあります。では前半はポンド円、後半はドル円をやっていきます。まずはポンド円からです。昨日はローソク足としましては一応陽線ではあるんですが、これですね、上髭も下髭も出ているローソク足の実体部分が小さい、そんな陽線、ほとんど動いていないということですね。今のところ大枠ではこの GMMA の青帯は上向きですし、この白いトレンドラインに沿って上昇はしてきているんですが、今かなり高値圏にありますので、やはりここから一度下落してもおかしくない、そういう雰囲気のところには来ているんですね。ストキャスティクスも高値圏に入ってきましたし、まだ MACD も弱いままですので、ここからこの直近のこの黄色の矢印のこの高値でのダブルトップみたいな動き方をしてくる、そんな可能性もありますので、基本的には今上昇はしているんですが、そろそろ日足単位で大きく下落するかもしれないというところにはあるので注意が必要です。では4時間足です。4時間足、先ほど日足で言っていたダブルトップがここですね。ここでダブルトップになるのかっていうところです。ここを上抜けてくると、この 201.6 付近、ここを上抜けると、次は202円付近がターゲットになってくるんですが、まずは本日ここでダブルトップになって下落するのか、ダブルトップを意識されて一度深めの押しをつけに来るのか、それともこのまま 201.6 付近を突破してくるのかというところに注目ですね。現在こちらもストキャスティクスは高値圏で方向感がありませんので、昨日の動き、昨日とか一昨日とかここのところずっとそうですが、すごくわかりにくい動きをしてますよね。昨日なんか陽線と陰線が交互に出ておりますので、そう考えると上がったら売られて、下がったら買われてっていう、上がったり下がったりっていう方向感のない動きをしてますので、打っても勝っても負けやすい、そんな相場だったと思います。ですのでわかりにくいところではトレードしないのがいいですね。自分の中でわかりやすいと感じる時だけトレードをしていく。これ昨日ですとレンジができておりますので、その中でのトレードなら可能だと思いますので、そういうところを見ておく、そしてそういうところに気づけるっていうことが大切ですね。基本的には先ほど日足で言ったように、今はダブルトップでの大きめの下落が意識されるポイントでもありますし、ストキャスティクスも高値圏なので、インジケーター的にも下落してもおかしくない。そんな中で昨日もじりじりと高値を更新してきている。本日も朝方から上昇してきております。ただ昨日の高値を更新できていないので、まずはそこですね。昨日の高値を上抜けられるかどうかっていうところに注目と、先ほど日足で言っていたここ 201.6 付近を上抜けられるかっていうところに注目です。上抜けられなければ日足のダブルトップでの下落になると考えておきたいです。では1時間足です。先ほど日足で言っていた直近の高値がここですね。この赤い水平線 201.6 というところ、そこを上抜けるかどうかっていうところに本日は注目で、昨日描いていたこの緑のボックスですね。それを昨日一度上抜けて、そこから全戻しになって、そしてこのボックスの下限付近から再び上昇という動きをしております。そして現在は再びボックスの上に乗せてきて、そしてこのボックスの上限付近 201.1 付近が底堅い動きをしているのがわかりますね。ここが今サポートラインに変わっている。ですのでここからもう一段上昇して 201.6 付近まで上げてこれるかどうかっていうのが本日の注目ポイントです。まずはそのためには昨日の高値を上抜けないといけませんので、ちょうど昨日の高値が 201.4、そしてこの下限が 201.1 なので、201.1 から 201.4 の間での現在はレンジ。またここに小さなレンジができているんですね。こんな感じですね。なのでこの白のレンジを上抜ければ 201.6 まで、ここの中で本日は動いて、ここを下抜ければ再び緑のこのボックスの中に戻ってくると考えておきたいので、その辺を見ておくとエントリーポイント、そしてエントリーの方向感っていうのが分かりやすくなってくると思います。かなり狭い値幅で動いておりますので、トレードはやりにくいと思いますので、まずはこのボックスを抜けた方についていく方がトレードはやりやすいかもしれないですね。ただし、下抜けた場合は、騙しで上昇してくるっていうことも考えられますので、下落方向に動いた時は注意が必要です。基本的には 201.4 付近にアラートを仕掛けておいて、ここを上抜ければ 201.6 まで、もしくは202円までの上昇の流れに乗っていくといいと思います。トレーディングビューはアラートが簡単に設定できますので、まだご利用でない方はトレーディングビューの URL を概要欄に貼っておきますので、よければ無料登録してみてください。
では次はドル円です。ドル円も同じですね。上昇トレンド中、白いトレンドラインに沿って上昇はしてきているんですが、現在はこの直近の高値 160.2 というところ、ここが意識されておりますので、ここまで上昇してこれるかどうかっていうところですね。昨日の陽線はポンド円と違って大きめになっておりまして、今までずっと意識されてきた158円というところを突破してきました。本日そして一度159円まで到達した後に、今調整の下落をしてきているところですね。ストキャスティクスも高値圏にありますので、こちらも一度大きめの下落をする可能性が高くはなってきております。今までの動きを見ていると、上昇して下落、結構大きめの下落をしてますよね。そして上昇してこの直近の高値を上抜けて大きめの下落。今回も上昇して昨日の陽線がバイイングクライマックスからの本日大きめの下落になってくるのか、そうすると GMMA の青帯付近までの下落になるので、156円台ぐらいまで下落してくる可能性はありますので、その辺見ておくといいと思います。ただもしかすると158円を突破してきたことによってこのまま160円ぐらいまで上昇してしまう可能性もありますので、安易な逆張りは危険ですので、しっかりと根拠を持ってエントリーしていくようにしてください。では4時間足です。こちらも分かりにくい動きをしているんですね。ポンド円と同様にドル円ここのところ見てもずーっと分かりにくい動きをしているんです。このあたりですね、ちょうどここにこういうジグザグというトレンドを作ってます。6月の17日18日付近、ここは比較的分かりやすい動きをしているんですが、それ以降ですね、今週の水曜日から水木と昨日一昨日この動きっていうのはすごく分かりにくくなってます。ただ陽線が連続で出てきておりますので、このまま上昇していく可能性はあるんですが、昨日のこの最終のローソク足とか本日今のこの4時間足ですね、まだこれ確定してませんが、もしかするとこの辺付近が天井になってくるかもみたいなそんな形もしておりますし、ストキャスティクスも高値圏、日足とかを見ていてもそろそろ下落方向に動いてもおかしくない、そんなところにはありますので、今上昇はしてますが、押し目買いをする場合も慎重にする方がいいですね。今もしかするともう高値圏にあるので、159円達成からの比較的大きめの下落で158円ぐらいまで下がってくる可能性はありますので、そこはご注意ください。では1時間足です。1時間足も見てもわかるように、先ほど言ったこの17日の月曜日、18日の火曜日、このあたりですね、ここではしっかりトレンドが出ているんですが、それ以降の動きがすごくわかりにくいです。昨日に関してはだらだらと上昇していく、もうずっと連続陽線ではあるんですけれども、押しをあまりつけずに上昇するという分かりにくい動きをしてますね。その中で昨日分かりやすいなと思ったのがここです。この直近の高値、赤い水平線が引いてますが、158.3 付近ですね。ここに昨日一度押しをつけているんです。この赤い水平線、過去これ2回意識されてますよね。こことここで意識されているんですが、そこを昨日上抜けて、そこに一度押しをつけて、そこからの上昇になってますよね。ですので、こういうところが狙いやすかったんじゃないのかなと思います。その後はもうずっとダラダラと上昇しているので分かりにくいので、例えば本日も GMMA の青帯に押しをつけるような動きをしてくるとトレードがやりやすくなると思いますので、こんな動きですね。こういう風に GMMA の青帯、この青帯に押しをつけて、そこから再上昇するみたいな動きをしてくるとトレードがやりやすくなると思いますので、まずはそこまで待つっていうことが大切です。そしてかなり高値圏にありますので、乱高下をするかもしれない。一時的に1円幅ぐらいズドンと大きく下落したりするということも考えられますので、その辺も警戒しつつ、今は上昇トレンド中ですので、押しを作ったところからの押し目買いでやっていくのが安全だと思います。それでは本日は以上です。この動画が分かりやすいと思ったらいいねとチャンネル登録をお願いします。そして最後にお知らせです。ノートのメンバーシップ会員を募集中です。毎朝更新の相場分析に加え、週末には分かりやすいスキルアップ動画を投稿してます。FX で勝てるかどうかは知識量の違いが決め手です。週末動画でどんどんその知識を蓄えていってください。FX を基礎から学びたい、知識レベルを上げたい、そんな方のお悩みを解決します。また、ノートでは有料マガジンを含め複数の視聴プランをご用意してます。ノート限定の掲示板機能ではリアルタイムな相場の気づきも投稿してます。ノートメンバーシップは初月無料です。こちらは7月から値上げをしますので、ご興味があれば6月中にご登録をお願いします。また、限定動画だけをご希望なら YouTube メンバーシップでもご視聴いただけます。詳細は概要欄をご覧ください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。